げ飛ばされたのは初めてだぜ。生き物の鬼に取り憑かれているのだ。早くこの哀れな子供を殺して解き放つ。とにかく判断が遅い。わしの言っていることがわかるか。くだらない妄言を吐き散らす。そもそも身内ならかばって当たり前。イキムはそれでコンコロリ。よくやってくれた。おね。情けをかけるな。何十年と生きている醜い化け物。あれは確か2年前のこと。俺たちの絆は本物じゃなかった。結局お前たちは自分の役割。でも疑問があるんですけど、親方様がこのことを把握してないとは。教次郎、生身を削る思いで戦ったとしても、そうか。炭治郎の薬は飲みやすいだろ。どうだろう、俺と違うんだろ。エコイ兵器だ、エコイ。この効果を投げて決めたらいいわよ。そんなに重く考えなくていいんじゃない。肉好きもいいな。俺は風呂好きで切ったけどな。俺はいかなる理由があろうとも鬼にならない。俺の責務を全うする。ここにいる者は。私は申します。その子はユシロ。鬼を人に戻す方法はあります。なんだか面白いことになってるな。何の保証にもなりはしません。師範の指示に従っただけなので、お礼を言われる筋合いはないから、さようなら。何を。例のものは見つけたのか。お前は何か思い違いをしているようだ。開けてるだろ。一目瞭然に。勝ってめえ。俺の嫁が遊郭に潜入して報酬集に派遣。巧妙に物を隠す血気術が使われていたようだな。足跡までは消すことはできない。
方に失礼のないようにしろ。それをあの方がどうしてもと言うから連れてきたんだ。働かせてもらえてよかったです。足抜けって何？そうなんだ、スマオイランは足抜けした。マルチの人間をもっと探して食うのだ。十二気づきに戻れる。大丈夫ですか富岡さん。鬼を切りに行くための私の攻撃。大丈夫、きっとなれるよ。私が見てあげるもの。私たち鱗滝さんが大好き。意味はない。降りてこい、このバカ者。私の味方をしてくれないの？大体あんた、さっき私が上限じゃないとか言ったわね。だっけあの鳥。僕はどちらでもすぐに忘れるので。戦う。耳に花札のような飾りの鬼狩りはお前じゃの。君の選んだ道は戦いの場に身を置き続けるのが苦しい。